16.5 億円のホテルでキャフェしました。ここは 16.5 億円のホテルです。そこまでディテール考えてましたみたいで。16.5 億円ですからね。なんかね、シャンデリアとか、カーテンとか、もうこういうね、壁とかもカーペットみたいな感じの。ジュンとクリスです。っていうことで、ベイビー、ラグジュアリーな体験してきたんだよね。そう、めちゃくちゃしましたよね。ロワールってたくさんお城あるところ、2人もちょっと住んでたことあるし、一つのお城に行ってきました。お城の中にはね、ホテルとかキャフェがたくさんあって、で、そこでキャフェだけでもよくって、そういうのがもう何千とあるの。ロワールにはね。もう何千ありますよね。うん。だけど、行ってきたところは、めちゃくちゃ素敵すぎます。っていうかね、どうやって見つけたの？まあ、ベイビー見つけたよね、Google で。そうなの。ロワールに行ったのね、私たち。で、ドライブしたの。これでね、Google マップで、どっかキャフェしたいよねって話してたから、探してたんだよね、こうやって。ホテルを探したの。ホテルの中にキャフェあるって知ってるから。こうやって探したらね、こんなところにここにホテルあったのかなみたいな。前住んでた時はね、私たち2年間住んでたんだけれど、なかったから、で、ポチってしたらさ、知らないと思って、で、すぐ電話してね、キャフェだけでもできるって言うから、そこに行ってきたっていう感じで、そんな感じで見つけたのよね。じゃあ、ベイビー、第一印象どうだったの？まず、ゲートのところで、ピックアップしに行きました。びっくり。ゴルフのキャディみたいな。キャディっていうかな、なんかちっちゃい車で、電気のさ、やつで、運んでくれるお荷物とか私たちを人間を。っていうかね、実はね、違うの。勝手に来たんじゃなくて、ベイビーがね、ゲートでね、僕たちはキャフェしに来たんだけど、どうやってどこに行けばいいかわからないみたいな感じで言ったら、向こうから、わかった。じゃあ僕たちがお迎え来ますって言って、でもベイビーが仕掛けたって感じ。そう。そしたらさ、来てくれるなんて思ってもなかったよね、全然歩いてくると思ってたもん。そう、もう。すぐ。そこからもうすごいラクチュリーかなと思ってて。ベイビー、それよりあれじゃなかった？それも感動したんだけど、私もう一つ感動したのは、ビジョンが初めてキャディに乗るじゃない？車に。もう窓もない。ガタガタする。これで飛び降りてどっか行っちゃったらどうしようと思って、それに緊張して、ビジョンをこう、近くに寄らせて、心臓をこうやってね、左手で触ったの。そしたらすごかったよ。多分もうワクワクしすぎて、運転してる人はもう、すごいケアしてたよね。じゃあ、ゆっくり運転しますって言ってた。そう、優しい。大丈夫かなと何回チェックしてたよね。でもゆっくりでもね、もう、ジャリがこんな感じだからさ、ビジョン的にはさ、何でも怖い子なのね、この子。30キロあってでかい犬なんだけど、何でも怖い子なの。ベイビーズならどうする？こんな大型犬がさ、いたらさ、どうする？僕しよう。どうする？まあ私たちは乗っちゃったけどね。もうこうやってグーってやって。全然大丈夫だ。で、ベイビー、私たちね、すんごいびっくりしたのがまだあって、もう本当にこれね、ユニークな体験ができたわけ。ユニークな体験をしたくて行ったわけじゃないじゃん？なんだけどさ、すんごいユニークな体験だったんだよね。ベイビー、どう感じたの？僕ね、ベイビー食べなくていいの？ちょっとワクワクすぎたら、もう食べないよね。かわいい。お城に着いたら、もう本当に綺麗だった。外はまあ外も結構お城たくさん見るじゃない？こっちの方いると。だけど、中に入ったら、本当に300年前のお城に入りましたと感じした。どんなところが？もちろんインテリア。だけど、インテリアのディテール見ると。インテリアデザイナーなんですから、もう本当にそこでね、もうワクワクだと思いますよ。もう本当にそこまでディテール考えてましたみたいってと思うぐらいだった。16.5 億円ですからね。それも本当に匂いまで考えてたよね。そう。だから第6巻までみたいな。見る、触る。そうだね。テキスチャー、触った感覚も全部すごかったよね、カーペット。そうで、匂いもすごい考えてたよね。本当にそう。確かに細かいところすごかった。もう細かいことももちろん考えてたし、その後ちょっと話したら4年ぐらいかかった、リフォーム。
すごいよね。でもよくできましたと思った、逆に4年で。聞かないの私のユニークな体験。もういいよ、別に。ベイビーズ聞いて。私は、私はね、とりあえずびっくりしたのが、キャディで運転してくれてる人からだったんだけど、なんかね、衣装を着てるのよ。そう昔のフランスの貴族、ロイヤルファミリーみたいな。その何世紀1700年ぐらいじゃない、1700円ぐらいのフランスのその、ちゃんとしたね、衣装を着てきて、それにびっくりしたんだけど、私たちホテルに着いたらみんなそれだったのね。すごい、どういったところ来ちゃったみそう、たいな。なんか今日は特別な日かなと思ってた。そう。でね、入ったらさ、もうインテリアベイビー言うのにすごい細かいところまでさ、なんか1700年代だと思の、うね。なんかね、シャンデリアとか、カーテンとか、もうこういうね、壁とかもカーペットみたいな感じになって、カーペットですよ。みんなわかる？カーペットって床に引くの、こういう壁にあるんだよね。で、そういったのとか、アート。あと、タペストリーっていうの？タペストリーって言います。あと、絵とか、なんかすんごいアート作品がバーってあって、そうそう。本も見た？めちゃくちゃたくさん。そうなのね。なんかいろいろなんかありすぎてよくわかんなくて、とりあえず雰囲気に圧倒されたのよ、私。で、そしたら、ドアからさ、出てくる人たち、みんなそういう服してるから、なんだこういったところ、ここなんだみたいな話になっちゃって。でさ、その後私、ティーをいただいたの、キャフェじゃなくて。で、そうしたらさ、ティーのね、ポットがなんかこんぐらいで、銀のやつで、なんだこれみたいな。何世紀のものみたいな。すごいのよ。ティーカップもすべて。もうメニューでも見たら、本当にその300年の前のメニューみたいであったじゃない、しかも、お支払いする時とかも、こんなに安いのって思っちゃうぐらい、普通さ、ものすごいいいホテルの5つ星ぐらいの、ね、雰囲気もあんなにやってるのに、みたいな。そう、本当に優しい。優しい。そんな感じで16億円のね、ホテルなんだけどさ、おすすめとかある？おすすめのポイントとか。カフェだけしたじゃない ?2 時間ぐらい。だけど、考えたら、中に行ったら、本当に3日間ぐらい泊まりたいと思ってた。もうそういうディテール見たいし、もう本当にいろんなところ見たいんだけど、インテリアデザイナーとして。だけど、普通に行ったら、多分スパとか行きたいね。もう1日ぐらいも遊びたいね、と思ってた。私はね、多分ね、ベイビーにあそこ行こうよって言ったらね、衣装を着て1700年代を楽しまないっていう。ダメですか？着物着てもらうの。まあどうだったので感想は。めっちゃくちゃ綺麗、もう綺麗すぎますと思った。どこでも見たら、うわーしか言わないよね。だから、そういう多分、300年の前のスタイルリフォームしたじゃない、多分ね、考えたら、今の方が綺麗かなと思ってますよ。そりゃそうだよ。300年前より。私はね、ベイビーズ、感想ね、聞いてくれないから、旦那が。大丈夫、ベイビー言うから。私はね、なんとね、オーナーさんと話すことができたの。すごくない？てかさ、めちゃくちゃラッキー。オーナーさんが働いているって、すんごいね、熱心家で、すんごい働く人なんだって。だからね、それでね、話すことができて、本当に、こんなね、素晴らしいところをね、作って、本当に勇気がありますね。一人の女性だよ。ね。一人の女性60手前ぐらい。どうやって思って。で、なんかちょっと調べたりとか聞いたのね。そうしたら、結果的に、あそこのね、お城は、フランスの国のものになっちゃったんだよね。もう誰も買わないから。で、それで、フランスのお国さんが司法書士を通して売ってたみたいで。オークションで。で、それで 1.6 億円ぐらいで買ったっていう。1.6 億円のフランスのユーロだと多分、円で言っちゃうと今1ユーロが160円ぐらいじゃない ?2025 年で。だから、多分、2.5 億円から3億円すると思うの。で、それを買ったんだって。で、それプラスして、15億円ユーロの、リノベーションをしたので、だいたい20億ぐらいかかってるので、日本円にすると。だから全部合わせて23億円ぐらいなのかもしれないけれども、16.5 億ユーロっていうのかな。よくわかんないけど、それぐらいかかったんだってね。だから4年かかったんだって。で、よく聞いたらね、
びっくりしたんだけど、有名なインテリアデザイナーを使用したんだってよ。そう。何の名前だっけ？あ、僕じゃない。もう次はベイビーよね。ベイビーズよね。もうみんなでリコメンデーションよね。次はベイビーだから。ジャック・ガルシア。ジャック・ガルシエさん、私知らないんだけど、ベイビーは知ってるんだって。ちょっと知ってます。でもインテリアデザイナーも本当にそういうシャトー、お城しかリフォームしてない。それ担当のインテリアデザイナーそう、もうなんだね。本当にそっちのそういう時期でのお城しかやらない。だから順じゃなくて1700から1800までのお城しかやらない。その人の写真を見てくれたら、ビジョンと同じような犬種で、ウィペットちゃん。これグレイハンドなんだけど、ビジョン。もうちょっと中くらいのやつを飼ってたね。可愛かったね。この方もお城持ってます。写真見ると、ベルサイユぐらいと思ってますよね。お城持ってますよ。ね。すごいよね。だからすごい有名な方なんじゃない？だからフランスで。もうめちゃくちゃ有名な方と思うけど、僕は知ってるんだけど、インテリア関係なくても知ってると思うよね。フランス人はね。なるほど。まず、めちゃくちゃ大きいお城持ってますからね。なるほど。それからも知ってるよね。そうか、これちょっと白いんだけど、マグネシウムウォーター、ベイビーアドバイスいただいて、毎日飲んでます。そう、ベイビー作ってくれた。ありがとうございます、ベイビー。いただきます。そのオーナーさんはね、最初ね、外国人の方がそこで購入したから、そこのあたりでね、あんまりよく思われてなかったんだけど、今はもうずっとね、毎回何かね、自分でイベントとかパーティーするときは、地元の人が呼んで、私たちも呼んで、私たちも呼んでって言うんだって。それが、そう、なんか、で、それでさ、記事とか読んだでしょ？もちろんなんかサルコジ大統領さんとかさ、元のね、ああいう方とかをインバイトとかしてる人なんだって、ありえないみたいな。なるほど、そういうおつながりなのね、みたいなさ。でもさ、そういった空間に行けたことにすごい感謝だし、なんか私は本当にそのオーナーさんにすごい勇気あるし、見習いたいし、勇気のある行動、あとこの美しいさとこ作ってくれて本当ありがとうって言えたのがすごい嬉しくて、本当に心を持ってることをさ、本人に言えるってすごい気持ちいいよね。ね、会いたかった、僕も。じゃあまた行こうよ。すっごい真剣に真面目な方だからなんかいつでも来てください。なんていうね、スタッフの方言ってましたよね。そう、いつでもいるから、みたいな。毎日いますからいつでも聞いて、みたいな。ベイビー入れてご飯もうちょっと欲しい。ね、ベイビーそれでさ、なんでそこにいたんだっけ？ちょっとワカンス行ってきました。2日のワカンス。週末にちょっと私たちリトリートやりたいよねって言って、なのでリトリート系のところのホテルを選んで行ってきたんだよね。お城のような、なんかさ、ロワールの方だと、ホテルだとお城系が多いからさ、そこに閉じこもってそこから出ない。で、その中で楽しみたいねっていう話をしてたんだよね。してました。すぐ決めて、このお城綺麗じゃないという話やって、どうやって見つけてくれた？空いてたから、すぐ行きましたよね。すっごいいいところだったで、ありがとう。もう、めっちゃくちゃ良かった。16ミリオンじゃないかもしれないんだけど16ミリオンだったら多分16ミリオンだったら多分1泊だけ泊まり1泊もできない。多分12時間ぐらいで、はい、出ててくださいって言われると思うんだけれども、でもすごいいいホテルでいいの。よかったの。経験だから。ディナーだけしてくださいってディナーも大変かもって私たちそこにプールがあったのね、久しぶりにプールしちゃって私たちそこまで暑くはなかったんだけど、もちろん犬が入れないかったから、ビジョンはその透明ガラスの外側にいたの。真横にいたんだけどガラスが真ん中にあるって私たちのね、それだけでもうビジョンはねもう怖がってたんだけど、そしたらね、なんだね、へーみたいな感じでさ、なんか話しかけてくれたマダムたちがいてね、いたよね。そしたらさ、LGBT の女性のカップルでもうベイビー全部言うね。だけど僕もちょっと
気づいた。めっちゃくちゃ素敵と思って。ね、ちょっと楽しい。楽しい。オープンマインド。楽しい生活してるよね。多分もう60過ぎてますよね。そうなの？ 70歳近いじゃない2人。いや、でももう、オープンマインドみたいな。なんか、バイスクル、自転車漕ぎに来たって、ほら、ロワールのトゥールってさ、トゥール・ド・フランスっていうのかな？バイスクルの。あれ有名だよね、自転車。有名。それで来たんだってね。そう、本当はなんか、旅行エージェンシーと、なんか旅行してるみたいあなら、どこまで話したの？話しました。うん。だけど、パリ泊まって、今ロワール生きてて、2日ぐらい40キロにすると言ってたよね。70歳のレイディースたちは、すごいね、強いと思ってた。強い。てか、強いっていうか、見えない、パワだから、プール入りますかって聞いたら、ちょっともう、今、リラックスしてる、40キロしましたから、今ー。で、夕食でもね、ばったり会ってレストランで、中にあるから、もしらさ、ビジョンのこと可愛がってくれてさ、こんな可愛いんだったらもうどうぞどうぞって言って、今夜はけ言ってビジョンはあなたと一緒に寝たいと思うからって言ったら、ルームナンバー4とかって言って、ルームナンバー4って言われて、本当にさ、ビジョンははいってこうやってさ、どうぞって言ったらおかしいよね、私たちね、絶対。でもちょっと考えてたよね。ジョークでしょ、ジョーク。何やった他に？シャトーのテラスに行くと、すごい綺麗な景色見えたんじゃない？そしたらベイビーがいきなりさ、インスタグラムのリール動画を撮影しようってなって、で、それで綺麗なのに、もう興奮しちゃって、大丈夫か？ちょっとマグネシウム。大丈夫？鼻から息を吸って、口で吐いて、大丈夫。あんなに綺麗な、何話さない方がいいかもね。綺麗すぎるとさ、そこを満喫して何でも忘れちゃうじゃん。あんなに綺麗なところで、動画撮らないと悪いかなと思ってたよね。私反対だった。もう忘れてた、現実を。みたいな。いいよね。そのために来たんだよ。リトリートってそういうものなのよ。意味は。だから、ちょっと動画撮りました。でも、本も読んで、めちゃくちゃ素敵なブランチもして、綺麗な景色見ながら、2人だけいた、テラスで。多分みんな自転車漕いでたんだ。だと思う。すごいラッキーで、貸し切りぐらいだったじゃないお城。皆さんすいません。これ私たちが勝手にリトリートって言ってるけど、リトリートプログラムに参加したわけじゃないし、そこのホテルがリトリートを提供してるわけでもないの。勝手に私たちがリトリートしてるので、2人の間はリトリート。二人の間、だから、ここに閉じこまっていようねっていう話、で、リラックスしてって話だったから、多分ね、ほとんどの方って、みんなトゥールの観光行ったりとかさ、そうやって自転車こいでるのよ。だと思うね。だと思う。2人の間はリトリート。もう完璧リトリートだった。で、マッサージして、ホテルのね。しました。サウナもしました。サウナもして。嘘でしょ、サウナ。ね。もう一日があっという間に終わっちゃうよね。本当にね、なんか1ヶ月ぐらい泊まりたいねと思ってた。Oh my god。めっちゃくちゃ良かった。ありがとう、ベイビー。のベイビーが探してるの？そんな感じでね、ベイビー行きたい。ちょっと週末に、行きたい、ベイビー。みんなリトリート行きたい？リトリート好き？どう？私たちなんか、行きたいね、やりたいねって言ってて、ずっと先延ばししてたの。そう。だから、もうこれをやらなきゃと思って、もうベイビー、やだこの人生。もうやだからどうにかしてって言って、ベイビーが、私が言ったんだよね、ベイビーに。お互いに探してさ、ホテル。そしたらベイビーがパパパってね、先に見つけてくれていいところをもう、そう。次の日も行きました。そうだね、次の日に行ったっていう感じだね。もうちょっと計画性があればいいんですけど、私たちなんかいつも、はいみたいな感じなので。でも、ラッキー、すごいラッキーよね。全然2日前にそういういいところを見つけましたよね。そうだね、ラッキーだね。多分夏行くとね、ちょっと難しくなるかもしれないけど、もしもね、ご興味ある方、言ってください、ベイビーズ。OK？ また行こうね。行きたいね。まだオーナーさんとね、今度話せばいいんじゃない？話さないといけないし、スパもちょっと泊まりたいよね。そうだね、プールもあったからね。そう。ね、そのために頑張ろう。頑張ろうね、ちょっと目標ができる。
OK。この動画がいいなと思いましたら、ぜひですね、グッドボタンよろしくお願いします。お願いします。インスタフォローもしてね。YouTube チャンネル登録もよろしくお願いします。それでは次回もお会いしましょう。せーの、アチュー